広島との3連戦、今日は大事な初戦です。長嶋監督は大方の予想を外し、エース斉藤ではなく今日ファームから1軍登録された宮本を先発させました。いわゆる一つのミスターの動物的感がここでピタリと当たります。初回ノーアウト2塁のピンチの3番前田、そして前回の登板でホームランを打たれた4番江藤を三振。10日ぶりの緊張のマウンドも持ち前の気迫のピッチングで広島打線をピシャリと抑えます。これには長嶋監督も満足と。そしてこの宮本の好投にジャイアンツ打線が序盤から援護射撃、打ちに打ちまくります。まず初回、主砲の原が広島先発のキャベツから先制タイムリーヒット。さらに2回にはピッチャーの宮本、自らレフトへうまい流し打ち。これで2アウトながら1塁2塁のチャンスを作り、続くトップの尾形、今度はライト前に8回タイムリーヒットを放ち、ジャイアンツ早くも2対0とリードします。とにかく今日のジャイアンツ打線は見えることを含めて、この後河合も内野安打で満塁となると、今日3番の篠塚がおととし7月19日以来の今シーズン第1号ホームラン。昨シーズンは腰痛を抱えて苦しんだ篠塚選手、プロ入り3本目となる満塁ホームランで今シーズンをすっかり復活です。巨人はこの回一挙5点を奪い、キャベツをノックアウト、早くも2回で6対0と大量リードです。こうなればジャイアンツ打線はイケイケのお祭りムード。4回には相手のエラーから3点を奪い、なおもランナー2人を置いて、今日もスタメン出場の7番長嶋が右中間にタイムリーヒット。ジャイアンツにとってはこのゲーム今シーズン初の2桁10点目を記録します。一方守っては先発宮本に代わって7回から橋本が降板。このところ中継ぎで素晴らしいピッチングを見せていた橋本は、今日も広島打線から次々と三振を奪います。結局橋本は第2イニングで7個の三振を奪い、今シーズン初セーブを記録。ジャイアンツが12対1で広島に大勝しました。ちょっと遅くなりましたが、